أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khulafai Rashidinについて今日はハズラト・アリビン・アブ・タリブの言及から始めます。ハズラト・アリビン・アブ・タリブビン・アブドゥル・ムトリブビン・ハシム。彼の父親の名前はアブデ・ムナフで、母親の名前はファテマ・ビンテ・アサド・ビン・ハシムでした。彼は聖預言者の出現の10年前に生まれました。ハズラト・アリのお姿についてこのように述べられています。彼は中ぐらいの身長で、目は真っ黒で、体は太くて、肩は広かった。ハズラト・アリの母親は自分の父親をちなんで、彼をアサドと名付け、彼の誕生の時に、ハズラト・アブ・タリブは家にいなかったので、アブ・タリブが帰ってくると、彼はアサドの代わりに彼をアリと名付けました。ハズラト・アリは兄弟が3人で、姉妹が2人でした。彼の兄弟はタリブ、アキールとジャフルで、そして姉妹はウンメハニとウンメジャマでした。それらのうちタリブとジャマナを除いて他のすべてがイスラム教を受け入れたのです。ハズラト・アリのクニヤはアブルハサン、アブ・サブテンとアブ・トラブでした。サヒ・ブハリでの伝説によれば、ハズラト・ソヘル・ビン・サードは語ります。聖預言者がハズラト・ファテマの家に来たとき、彼は家の中にハズラト・アリを見つけなく、あなたのいとこはどこですかと尋ねました。ハズラト・ファテマは答えました。私と彼の間に何か問題が起こって、彼は私に腹を立てて去りましたが、彼は私のもとで昼寝もしなかったのです。そこで聖預言者は誰かに彼がどこにいるかを見るように言いました。したがって、その人は帰ってきて、彼がモスクの中で眠っていると教えました。それで聖預言者はモスクへ行き、ハズラト・アリはそこで寝ていて、彼のシーツは彼の脇から少し外れ、背中の横には少し土がついていたのです。聖預言者は土を吹き、そして言いました。ああ、アブトラブよ、起きてください。ああ、アブトラブよ、起きてくださいと。それ以来、彼がアブトラブという国屋で呼ばれているようになりました。彼がどのように聖預言者の養い子になったかについて述べられていますが、ムジャヒド・ビン・ジャバル・アブドゥル・ハッジャージは語ります。クレイシが大きな災難に遭うことが、ハズラト・アリのためにアッラーよりの恩恵と祝福をもたらせたのです。大家族のものでした。したがって、聖預言者はバヌ・ハシムの中でより裕福である自分の叔父のハズラト・アッバースに言いました。アッバースよ、あなたの兄弟は家族が大きくて、この飢餓のために人々の状態があなたはわかります。そこに飢餓があったのです。私たちが彼に家族の扶養を助けるために私と一緒に行ってください。そして聖預言者は彼の息子たちの中から私は養い子に取りますと言って、あなたは一人を取ってくださいとハズラト・アッバースに提案しました。その二人のために私たちはハズラト・アブ・タリブにとって十分な助けとなるだろうとハズラト・アッバースは同意し、二人はハズラト・アブ・タリブに来て、現在人々が苦しんでいる状態が回復されるまで私たちはあなたの扶養責任の一部を減らしたいと思っています。ハズラト・アブ・タリブはアキールを私のもとにいるようにさせることを除いて望み通りにしてもいいと答えました。したがって預言者はハズラト・
アリの手をつかみ、彼を自分に加え、そしてハズラット・アッバスはジャファルを取り、自分に加えたのです。聖預言者が神によって人に拝命されるまでに、ハズラット・アリは聖預言者と一緒にいました。それからハズラット・アリは聖なる彼に従い、彼を信じ、彼を確証したのです。そしてハズラット・ジャファルはハズラット・アッバスと一緒にいました。したがって彼、つまりハズラット・ジャファルもイスラム教を受け入れたのです。それから彼、つまりハズラット・アッバスはハズラット・ジャファルの責任から自由になりました。このことに言及しながら、最初のはタリーク・ティブリでの伝説でしたが、ハズラット・ミルザ・バシール・アマッチはこのことについて次のように述べています。アブ・タリブは名誉ある人でしたが、貧乏でやりくりするのに苦労していました。特にメッカで飢餓があった当時は、彼は大変な日々を経験していました。聖預言者はおじさんのこの苦労を見て、ある日、他のおじさんのアッバースに言いました。おじさんよ、あなたの兄弟のアブタレブは経済的に苦しんでいます。彼の息子たちの一人をあなたが自分の家に加え、そして一人を私が自分に加えたら、どんなに良いことでしょうと。アッバースはこの提案に同意し、それから二人が一緒にアブタレブに行き、そして要求を提示しました。彼は自分の子供たちの中でアキールをとても愛していました。つまり、アブタリブがアキールを愛しており、アキールを私の元に置いて、他の誰もを望み通りに連れて行っても良いと言いました。したがって、アバースはジャファルを自分の家に連れて行き、聖預言者はアリを自分の元に連れてきました。当時、ハズラット・アリは6歳か7歳でした。それからハズラット・アリは永遠に聖預言者と一緒にいました。ハズラット・アリがイスラム教を受け入れたことについて、イブネ・イスハークはこのように伝えています。ハズラット・カディジャがイスラム教を受け入れ、聖なる彼と一緒に礼拝を捧げた翌日、ハズラット・アリが来ました。伝説者は言います。聖預言者とハズラット・カディジャが礼拝を捧げているのを見て、ハズラット・アリは尋ねました。ムハンマド・サララホ・アレイワサラムよ、これは何ですかと、聖預言者は答えました。これはアッラーが自分自身のために選び、それを携えて人たちを送った宗教なのです。したがって、アッラーとその崇拝をすること、及びラーとウッザを否定することに私はあなたを招きます。そこでハズラット・アリは言いました。これは今まで聞いたことがないものです。アブタリブにこれを話さなければこれについて何も言えないと。聖預言者は自分の預言者の身分の宣言の前にこの秘密が明らかにされるのを好まなかった。したがって彼は仰せられました。アリよ、あなたがイスラム教を受け入れないならこのことを秘密にしておいてくださいと。ハズラット・アリはその夜を過ごし、そしてアッラーがハズラット・アリの心にイスラム教を入れたのです。翌朝、彼は聖預言者に来て申し上げました。ムハンマドよ、サララホアレイワサラム。昨夜何時は私に何を提示したのですかと、聖預言者は言いました。あなたがアッラーの他に神はなく、彼はいかなる同意者もなく、唯一であることを証言し、そしてラートとウッザを否定し、アッラーへの同意者に対して無関心を示すことを、ハズラット・アリはそれに従い、イスラム教を受け入れました。ハズラット・アリはアブタリブを恐れて秘密に聖預言者にやってきたのです。そして彼はそこに住んでいたのに自分のイスラム教を秘密にしておきました。これが伝説におけるものだからです。いずれにしてもこれはアサドルガーバでの伝説です。ハズラット・カディジャの後、ハズラット・アリが最初に入信し、当時彼は13歳でした。別の伝説では15歳、16歳と18歳も述べています。伝記作家たちは男性たちのうちハズラット・アブーバカルとハズラット・アリとハズラット・ゼードとの誰が最初に入信したかについて議論したのです。子供たちの中からハズラット・アリで、大人の中からハズラット・アブバカルで、そして奴隷たちの中からハズラット・ゼードであったという解決策を取る人もいます。そのことについてハズラット・ミルザ・バシール・アマッチも自らの観点を示し、彼はこのように述べます。ハズラット・カディジャの後、男性たちの中から最初に入信した人について歴史家は意見が異なります。ハズラット・アブバカル・ビン・アビ・カハファの名前を述べる者もいれば、当時10歳だけのハズラット・アリの名前を述べる人もいて、聖預言者の解放された奴隷のハズラット・ゼード・ビン・ハリスの名前を述べる人もいます。しかし、私たちにとってこの議論は無駄です。ハズラット・アリとハズラット・ゼード・ビン・ハリスは聖預言者の家のものであって、子供のように彼と一緒に住んでいました。聖預言者の指示によって彼らが信じたはずです。それどころか、彼らが口から告白する必要もなかったかもしれない。ですから、彼らの名前を含む必要はありません。つまり、聖預言者が宣言することと彼らが
信じることは同じことです。それによって何の影響も起こらないから、彼らの名前を中に含める必要はありません。そして残りのもののうち、満場一致で最善になり、入信することにおいて最初になるものはハズラット・アブ・バカルだということです。ハズラット・ムスレヘ・マウドは次のように述べています。ハズラット・ムーサがアッラーに頼んだことによって一人の援助者が与えられたのです。しかし、聖預言者ムハンマドの栄光をご覧ください。彼は頼むことなく援助者を得たのです。ここに、ハズラット・ムスレヘ・マウドはハズラット・ハディジャに言及するつもりで、彼女について教えており、つまりハズラット・ハディジャが彼の援助者だったということを示しています。彼は語ります。アッラーの栄光をご覧ください。彼は求めずに援助者を得たのです。つまり、彼がとても愛する妻が最初に彼を信じたのです。なぜならば、すべての人は宗教や信仰が自由で、誰もが強制的に誰かを同意させることはできないから、聖なる彼が最初の啓示についてハズラット・ハディジャに知らせたとき、彼女はまだ考えてみると言って、彼を支持しなかった可能性があったからです。しかし、逆にハズラット・ハディジャは遅滞なく躊躇せず、すぐに彼の主張を支持し、そしてハディジャが私を信じない可能性があるという彼の心配は消え去り、最初に信じてきたのはハズラット・ハディジャであった。その時、玉座におられた神は、アライサッラーホ・ベカフィン・アブダと言っていたでしょう。すなわち、ムハンマドよ、あなたはハディジャを愛し、恋をして、ハディジャがあなたを離れていかないか、と心の中で考えていて、ハディジャはあなたに信じてくるかどうかということを心配していたのですが、我らはあなたの必要を満たさなかったのですか。ハズラット・ムスレヘ・マウドは述べます。それから彼の家の中で神よりの啓示について話をなされたとき、彼の家に住んでいた奴隷のザイド・ビン・ハリスは先に進み、聖なる預言者よ、私は何時に信じると言いました。それから当時まだ11歳の子供であったハズラット・アリであり、彼はドアのそばに立って聖預言者とハズラット・ハディジャとの間の会話を聞いていたのです。神よりのメッセージが下されたということを聞いて、有望で賢い子供であったそのアリ、善良に満ちたそのアリ、善の精神は喚起していたが成長できなかったそのアリ、気持ちはとても高かったがまだ胸の中に埋もれていたそのアリ、そして神は受け入れの実態を彼の中に付与したが彼にはまだチャンスがなかったそのアリは、自分の感情が高まる時が来たのを見ると、自分の気持ちが育てられる時が来たのを見ると、神が私を自分の方に招くのを見ると、子供であるそのアリは痛みに満ちた胸を持て恥ずかしそうに前に進み、そして申し上げました。聖なる預言者よ、私のそばが信じたこと及びザイドが信じたことを私も信じるのだと、タブリーの歴史書でこのように述べてあります。つまり礼拝の時になると聖預言者はメッカの谷に行きました。そしてハズラット・アリもまたおじのアブ・タリブや他のおじたち並びに民のすべての人々から隠れて彼と共に行きました。そして二人はそこで礼拝を捧げ、夕方に戻ってきていたのです。このやり方はこのように続きましたが、ある日アブ・タリブは彼ら二人が礼拝をしているのを見て聖預言者に尋ねました。私の老いよ、あなたたちが従っているこれはどんな宗教ですかと聖なる彼は答えました。おじさんよ、これは神の宗教であり、その天使たちの宗教であり、その人たちの宗教であり、我らの父なるハズラット・イブラヒムの宗教であると、あるいはこれに似たようなことを言いました。そしてまた言いました。神はこれを携えて私を人々に使わしたのです。そしておじさんよ、私がこれを進め、この共同へ招くことに最も値するものはあなたであり、私を受け入れること、かつ私を助けることに最もふさわしいものはあなたであると、ハズラット・アブ・タリブはそれに答えて言いました。私の老いよ、私は自分自身と自分の先祖が誤示した宗教を諦めることはできないが、神に誓っています。私が生きている限り、あなたがいかなる嫌いなものにも合わないだろうと、ハズラット・ミルザ・バシール・アマド氏はこの事件について次のように述べたのです。かつて聖預言者とハズラット・アリはメカのある谷で礼拝を捧げていたとき、突然アブ・タリブはそばを通りかかったのです。アブ・タリブはまだイスラム教について何も知っていなかったので、彼は立ち止まってこのシーンを驚いて見ていた。聖なる彼が礼拝を終えたとき、彼は尋ねました。私の老いよ、あなたが採用したこの宗教はどんなものですかと聖預言者は言いました。
おじさんよ。これは神の宗教でアブラハムの宗教だと。そして聖なる彼は簡潔にアブタリブをイスラム教へ招待したが、アブタリブは先祖の宗教を諦めることはできないと言って避けたのです。しかし、同時に自分の息子のハズラト・アリに向かって言いました。はい、私の息子よ。あなたはムハンマド・サララホ・アレイ・ワサラムを支持しなければなりません。なぜならば、彼は善行以外にどんなものへもあなたを招待しないだろうと、私は確信しているからです。アッラーの命令によって聖預言者が自分の親族の人々を忠告することについてある箇所でこのように述べてあります。ハズラト・バラービン・アゼブは語ります。わアンジル・アシーラタカル・アクラビン。すなわち、しかして汝、おのが近親者なる同族に警告せよという説が聖預言者に掲示されたとき、彼は仰せられました。アリーよ、私たちのために一つのサーの食事とヤギのもも肉を用意してください。別の伝説では、サーの代わりにムッドという言葉で、1サーには4つのムッドがあります。つまり、重量において 2.5 セール弱、あるいは 2.5 キロと言えます。そしてここで述べたように、クーファ人並びにイラクのサーは8ムッド、つまり4セールまたは 4.5 セールであるが、とにかく 2.5 セールであろうが、4セールであろうか、非常に少ない量で親族の人々を招待し、おごるため食事を用意する必要があったのです。そして私たちのために1枚の牛乳を用意し、それからバヌ・アブドゥル・ムッタリブを集めてくださいと、ハズラト・アリは自分がそのようにしたと語っています。彼らみんなが集まり、約40人、1人少なかったか、1人多かったのです。彼らの中に聖なる彼のおじさんのアブタリブとハムザとアッバースとアブラハブもいました。私は彼らの前に食事のその大きなボールを提供したとき、聖預言者はその中から肉片を取り、自分の歯でそれを切って、祝福を与えるためボールの周りにそれを散乱させました。そして、アッラーの皆において召し上がってくださいと言いました。人々は満腹するまで食べました。神に誓っています。私が彼ら全員に提供したものは、たった一人分の食事でした。それから彼は仰せられました。人々に何かを飲ませてくださいと。したがって私は牛乳が入ったそのお椀を持ってきました。彼らがみんな満腹するまでそれを飲みました。神に誓って言います。彼らのうちのたった一人がそれを飲むことができたはずです。それから聖預言者が来客の人々に向かって話をするつもりだったとき、アブラハブはすぐに話し始め、あなたたちの仲間があなたたちにどのように魔法をかけたのかを見てくださいと言いました。それから彼らは解散し、聖預言者は彼らと話すことはできなかった。翌日、彼は仰せられました。アリーよ、昨日あなたが作った食事と飲み物と同じく用意してくださいと。私はそのようにしました。それから私は人々を集めました。聖預言者は昨日なされたことと同じくなされました。つまり食事を祝福させました。それからその人々がいっぱいになるまで飲食しました。それから聖預言者は仰せられました。バヌ・アブドゥル・ムッタリブよ。私があなたたちに持ってきたものよりも良いものを自分のためにもたらしたアラビアのいかなる若者も私は知りません。私はあなたたちのために現世と来世の問題を携えてきました。それから仰せられました。これに対して誰が私を助けるでしょうかと、ハズラト・アリは言います。そこで全ての人は黙っていた。そして私は申し上げました。聖なる預言者よ。私がこれらの人々の最年少であるのに、私が汝の援助者となりますと、シーラット・ハタムン・ナビインでハズラット・ミルザ・バシール・アマツ氏は、このことに言及しながらこのように述べます。聖預言者はハズラット・アリに向かってご馳走を用意し、それによって真理のメッセージを彼らに伝えるためにバヌ・アブドゥル・ムッタリブをそれに招待するように言いました。したがって、ハズラット・アリはご馳走を用意し、聖なる彼は当時約40人であった自分のすべての近親者たちをそのご馳走に招きました。彼らは食事をし終えた後、聖なる彼は何かスピーチをしようとしましたが、不幸なるアブラハブは何かを言ったため、すべての人々が
分散しました。そこで聖なる彼はハズラトアリに言いました。この機会はなくなったが、もう一度ご馳走を手配してくださいと。したがって彼の近親者たちはまた集まり、彼はこのように彼らに話をかけました。つまり、バヌ・アブドゥル・ムッタリブよ、見よ。これより良いものを自分の部族にもたらした人はいないというようなメッセージを私があなたたちに持ってきたのです。私はあなたたちを神へ招きます。あなたたちは私に従うならば、あなたたちは精神的と世俗的な最高の恩恵を受け継ぐでしょう。今、誰がこの仕事で私を助けてくれるでしょうかと、みんなが黙っていて、集会が完全に沈黙していた中で、目に涙が浮かべた13歳の痩せっぽちの少年は突然立ち上がり、そしてこのように言いました。私は最弱で最年少ですが、私は汝を支持します。と、これはハズラトアリの声でした。聖預言者はハズラトアリのこの言葉を聞いたとき、彼は親族の人々を見て、あなたたちが知っているなら、この子の言うことを聞き、彼に従ってくださいと言いました。出席者がこのシーンを見たとき、レッスンを学ぶ代わりに、みんな大声で笑い、アブラハは兄のアブタリブに向かって、今、ムハンマドはあなたに息子に従うように命じているのだ。と言いました。それからその人々はイスラム教と聖預言者の弱体さを上昇しながら行き去ったのです。ハズラト・ムスレヘ・マウドはこの事件に言及しながら次のように述べます。ハズラト・アリの11歳の時の事件です。子供たちが耳を傾けて聞くべきです。彼が宗教を支持するために立ち上がった時、つまり聖預言者が典型を受けて、彼がメッカのすべての偉大な裕福者たちを招待し、彼らに食事をおごった後、彼は立ち上がり、私は自分の主張について話したいと思いますと言いました。みんなが立ち上がって逃げ去ったのです。これを見てハズラト・アリが聖預言者に来てこう言いました。お兄さんよ、あなたは何をしましたか？彼らが非常に世俗的な人物であることをあなたは知っているので、彼らに最初に話を聞いてもらい、それから食事が与えられるべきでした。これらの裏切り者は食べ物に飢えているので、食事をして逃げ去ったのです。あなたが最初に話を聞かせたならば、たとえあなたが2時間も話を聞かせたとしても、彼らは確かに座っていたはずです。その後、彼らに食事を与えるべきでした。したがって、聖預言者は再び同じことを行い、再び彼らを招待しておごったが、最初に少し話を聞いてもらい、それから食事を出したのです。その後、彼は立ち上がって仰せられました。人々よ、私は神についてあなたたちに話を聞いてもらったのです。あなたたちの中に誰が私を助け、この仕事で私を手伝う人はいるのでしょうかと、メッカのすべての偉人は座ったままで、ハズラト・アリだけが立ち上がって、私のいとこよ、私があなたを助けるだろうと言いました。彼は彼を子供だとみなしたから、再び立ち上がり、人々よ、あなたたちのうち誰かが私を助ける人はいますかと尋ねました。また、老人たちはみんな座っていて、その11歳の子供が立ち上がり、私のいとこよ、私はあなたを助けますと言いました。そこで、聖預言者は神の目には若い男がこの11歳の子供だけで、他のすべての老人たちは子供のようで、無力なものです。この子だけが知恵あるものだと、いうことを理解しました。したがって彼は彼を自分自身に加え、そしてそのアリが最後まで彼と一緒にいて、そしてまた彼のカリフになり、彼らは宗教の基礎を築きました。同様に、アッラーが彼の子孫も善良なものとなし、12世代まで彼らの中で12の連続したイマームを生まれたのです。ハズラト・ムスレヘ・マウドはある箇所でハズラト・アリに言及しながらこう述べています。ハズラト・アリが入信したとき、まだ子供であり、自分がイスラムのためにあらゆる種類の困難を耐えなければならないということを理解して信じてきたのです。子供であったが、自分が犠牲を払うべきで、命を犠牲にするべき時が来た場合、私は神の道にかけて命も捧げなければならないということを理解して
入信したのです。ハディースによれば、聖預言者は自分が人に拝命された初期に真理のメッセージを伝えるためにご馳走を用意してバヌ・アブドゥル・ムタリブをそれに招待しました。したがって彼の親族の多くがこのパーティーに参加しました。みんなが食べ終わったら彼は立ち上がってスピーチをしようとしましたが、アブラハブはすべての人々を分散させ、彼らは彼の言うことを聞かずに家に帰り去ったのです。彼は彼らがご馳走になっても耳を貸さない不思議な人々であると思って驚きましたが、彼は失望せずに、むしろ彼はハズラット・アリに向かって再び彼らをおごるように言いました。したがって彼らのすべてが再び食事に招待され、みんなが満腹して食べた後、彼は立ち上がって仰せられました。アッラーが自分の使徒をあなたたちの間で使わしたことは、あなたたちのために神のどんなに大きな恩恵であるかを見てください。私はあなたたちを神へ誘い、あなたたちが私の言うことに従うならば、あなたたちは精神的かつ世俗的な私福を受け継ぐだろう。あなたたちの中にこの仕事で私を助ける人はいますかと、それを聞いて、集会全体に沈黙が覆われたが、突然、ある罪から一人の青年が立ち上がり、そして、私は最弱者にして最年少のものですが、私はあなたを支持すると言いました。この子供は、当時、イスラム教への支持を発表したものの、ハズラット・アリでありました。ハズラット・アリが聖預言者の移住の時に行った犠牲の実験について言及されています。つまり、メッカの人々は互いに協議し、聖預言者の家を抗議して、彼を投獄または殺害する陰謀を企てたとき、彼は神の啓示によって敵のこの意図について知らせられました。神は彼がメディナへ移住することを許可したとき、彼は移住する準備をなされ、ハズラット・アリに向かって、彼が今夜聖預言者の寝床に横たわるように命じたのです。ハズラット・アリは聖預言者がかけて寝ていたハズラム式の赤い色の同じシーツをかけて夜を過ごしました。朝、聖預言者を待ち伏せていた多神教徒たちのグループが聖預言者の家に入り、ハズラット・アリは寝床から起き上がりました。彼らはハズラット・アリに近づくと、彼を認識し、あなたの仲間はどこですかと尋ねました。ハズラット・アリは答えました。私は知らない。私は聖預言者の守護者だったのか？あなたたちはメッカを去るように彼に言ったので、彼は去っていったのだと。多神教徒たちは彼を叱責し、殴打し、カバに連れて行き、しばらくの間投獄し、それから彼を解放しました。そしてまた、伝記の別の著書で述べられたように、聖預言者の指示に従って、ハズラット・アリはメッカ人の信頼を取り戻し、3日後に聖預言者のもとに移住してきて、カバーデのカルソン・ビン・ヘダムの家に、聖なる彼と一緒に滞在しました。シーラット・ハタムン・ナビジンでは、この事件、つまり移住中に起きた事件について、このように述べられています。夜の暗い時があった。そして、様々な部族に属した抑圧的なクライシュは、彼らの血生臭い糸で、聖なる彼の家の周りに集まり、彼の家を包囲しました。そして朝になるとき、あるいは彼が家を出たら攻撃して彼を殺すように待っていたのです。聖預言者は何人かの不信者たちの信頼を持っていました。なぜならば、強い反対にもかかわらず、彼の正直さと信頼性のために、ほとんどの人は自分の信頼を彼に預けていたのです。したがって、彼はハズラット・アリにこれらの信頼を説明させ、そして信頼を返さずにメッカを離れないように忠告しました。それから、聖なる彼は彼に向かって、あなたは私の寝床に横たわってくださいと言いました。
そして神のおかげで傷つけられないことを彼に保証しました。彼が横になり、そして聖なる彼が自分の赤い色のシーツで彼の身を覆いました。それから彼はアッラーの皆において出かけました。その時、包囲者たちは彼のドアの前にいましたが、彼らは聖預言者がそれほど夜の初期に家から出てくると思わず、彼らはその時とても気がつかなかったので、聖なる彼はこれらの反対者を失敗させ、彼らの間から出て行ったのに、彼らは知らなかったのです。今、聖預言者は静かに、しかし急いでメッカの町を通り抜けていて、そしてすぐに住宅街を離れ、サオルの洞窟への道を進んだ。すべてがすでにハズラット・アブバカルと決まっていたから、彼も途中で会いました。この事件のためにイスラム教の神聖な記念碑とみなされているサオルの洞窟は、メッカの南、つまりメディナと違った方向の3マイルで、不毛で荒涼とした丘のかなりの高さにあり、その道もまた非常に険しいです。メディナの方向ではなく逆方向なのです。ここに到着すると、最初にハズラット・アブバカルは中に入って場所を掃除し、次に聖なる彼も中に入りました。一方、彼の家を包囲したクライシュは、しばらくすると彼の家の中を覗いてみて、ハズラット・アリが彼の代わりに横たわっているのを見て、安心していました。しかし、朝になると、彼らは獲物が手に負えないことに気づき、そこで彼らはメッカの街を走り回り、サハバの家で探しましたが、何も見つかりませんでした。この怒りで彼らはハズラット・アリをつかみ、彼を殴打しました。ハズラット・アリのこの犠牲について、ハズラット・ムスレヘ・マウドは次のように述べたのです。彼は語ります。聖預言者が家を出るときに、ハズラット・アリを自分の寝床に寝かせたのです。当時、寝台の伝統はなかった。むしろ、現在でさえメッカに寝台の伝統はありません。いくつかの伝説では、聖預言者が彼を自分の寝台に寝かせたと誤って述べています。不死戸が作られていたが、通常の寝台はなかったのです。聖預言者が彼らのそばを通りかかったとき、彼らの何人かは聖なる彼を見たのですが、彼らは多分彼に会いに来た他の者で今帰っているのだと考えたのです。この理由は、聖預言者が非常に勇敢に出かけてきて、彼の気質に恐れは一切なかったからです。彼らは、彼がこんなに大胆に出かけることはどうしてできるだろうか。これは彼に会いに来た他の誰かであることに違いないと思ったのです。そしてまた、彼らは彼が出かけていないかどうかを確認するためにドアの隙間から中を覗いてみたら、一人が寝ているのを見て、これが聖預言者であるに違いないと考えたでしょう。とにかく、彼らは一晩中聖なる彼の家を見守り続け、そして適切な時間だと思ったとき、中に入ったのです。そしてまた、彼らが体型から疑い、これは聖預言者の体型ではないと思ったのだろう。彼らは顔から布を拾ってみたか、顔はむき出しだったのかもしれないが、いずれにしても、彼らは眠っている人がハズラット・アリであり、聖預言者ではないということに気づきました。そこで彼らは聖預言者が無事に去ってしまい、そして今、彼らには失敗以外に何も残っていないということを知ったのです。別の箇所でハズラット・ムスレー・マウドはこのように述べます。神はハズラット・アリにこの立派な犠牲を払う機会を与えました。つまり、聖預言者が移住するために夜に家を出かけるつもりだったとき、聖なる彼がハズラット・アリに言いました。不信者たちが覗いてみたら、誰かが寝床に眠っていることが彼らに見え、彼らが
追求するためにあちこちへ出かけないように、あなたは私の不死道の上に寝てください。当時、ハズラト・アリは聖なる預言者よ、クレーシュの選ばれた若者たちが剣を手に取って家の周りに立っているので、彼らは汝がどこかに去っていったことを朝に知った場合、彼らは私を攻撃して私を殺すだろうと言ったことはなく、むしろ彼はとても安心して、つまりハズラト・アリはとても安心して、聖預言者の不死道に横たわり、そして彼は軍のシーツで彼の身を負ったのです。朝になるとクレーシュは、モハンマド預言者の代わりに、ハズラト・アリが彼の寝床から起き上がったのを見たとき、彼らは自分の失敗で歯を食いしばっていただけでした。彼らはハズラト・アリを掴んで殴ったのですが、それは何の役にも立てなかったのです。神よりの預言が履行され、預言者モハンマドサラッラホアライヒワサラムが無事にメッカを去っていったのです。当時、ハズラト・アリは、この信仰の報酬として自分が何を得るだろうかをどうして知っていたでしょうか。しかし、全能なるアッラーは、この犠牲の報酬として、ハズラト・アリだけが名誉を受けるのではなく、むしろハズラト・アリの子孫も名誉を受けるだろうということを知っておられたのです。したがって、アッラーがハズラト・アリに授けた最小の恩寵は、彼が聖預言者の義理の息子になるという名誉を与えたことです。アッラーが彼に授けた第二の恩恵は、聖預言者の心の中に彼への強い愛を生じさせ、従って、彼は繰り返して彼を称賛したということです。とにかく、これらは同じイベントの様々なソースからのものであり、実際のイベントとして同じことですが、異なった方向から私がそれを説明することによって、その詳細や解釈の中でいくつかの新しいことが明らかにされたり、新たな方法でそれらが提示されたりして、その人やサハビの多くの側面が引き出されるのです。そしてここに、ハズラト・アリの場合、ハズラト・アリの個性の様々な側面も明らかになり、聖預言者と彼のサハビ、それぞれとの関係について知ることもできます。ですから、このようにして同じ参照が異なった場所で提示されているように見えることはありますが、それぞれの参照のスタイルが異なるので、私はそれを提示します。そしてここに、ハズラト・アリに関しても、このような同じことを私たちが知ったのです。とにかく、ハズラト・アリの言及が続いていて、残りはインシャアラ次に提示します。今、私は何かの亡くなった方々について説明し、彼らのジャナーザ礼拝を指導します。彼らの最初のものは、ナンカナ地区マドブロチャン出身のタリク・マハムードさんの息子の准教者ダクター・タヘル・マハムードさんです。2020年11月20日、先週の金曜日に、金曜礼拝の後、アハマディヤの反対者たちは発砲して彼を殉教しました。インナリッラヘはインナイラヘラジオン。詳細によれば、殉教者個人は、父親のタリク・マハムードさんと他の家族員と一緒に、11月20日におじさんのモハンマド・ハフィーズさんの家で、金曜礼拝のために集まりました。金曜礼拝の後、2時半頃、帰宅するために出かけたとき、ピストルを持って通りにいた16歳のマハドと呼ばれる若者が発砲しました。そして、発砲の結果、ダクター・タヘル・マハムードさんは、その場で殉教しました。インナリッラヘはインナイラヘラジオン。殉教者個人は31歳でした。この攻撃によって、殉教者個人の55歳の父親のタリク・マハムードさん、ファイナンスセクレタリー及び元会長は頭を撃たれ、重傷を負いました。現在も病院で治療中です。一方、
准教者個人の60歳のおじ、サイード・アハマド・マクスードさんジャマート会長並びに26歳のタイヤブ・マハムードさんザイム・ホダムル・アハマディヤは発砲により負傷し、しばらく病院で治療を受けていたのです。彼らは幸い治ったが、准教者の父親は負傷を受けています。攻撃者は2つのマガジンを発砲してから捕まった時に3つ目のマガジンを装填していたのです。しかし、いずれにしても、このようにして、そこで敵意の新たな方法が始まり、若い青年たちが扇動されて攻撃され、後で法廷で彼は大人ではないということができ、彼の懲罰は減らされるか、懲罰は全くなくなることがあるから、彼らは最近、新たな方法を採用しているのです。見たところでは、私たちは何の不満もなく、厳しいことは何もしていなく、私たちはアハマディヤを不当に扱っていないと言っていますが、一方で殉教もあって、訴訟もあります。政府の役員たちの一部が強制的に訴訟を起こしています。とにかく、アッラーが彼らに知恵を与えますように、そうでなければ、アッラー自身が彼らを捕まえることができますように。個人の家族に彼の祖父のハキーム、モハンマド・イブラヒムを通してアハマディヤトが紹介されました。彼は13歳で家族の他の人々と共に2番目のヒラファットの時代にベアットの制約をしました。殉教者個人はイスラミアカレッジラホールから FSC を卒業し、それから2013年にロシアのモスクワから MBBS の学位を取得しました。そして最近 PMC 試験の準備をしていました。ファズレウマル病院で働いたこともありました。殉教者個人は多くの特徴を持っていました。ヒラファットをとても愛し、ジャマートの役員たち並びに本部からのゲストをとても尊敬していました。彼はジャマートから何かの仕事をするように頼まれたとき、すぐに出席しました。ホダムル・アハマディヤのガイドを務めていて、何度も彼は病気な人を自分の車で病院に連れて行ったのです。奉仕するために常に最前線にいて、彼はジャマート以外の人々とも関係がありました。ジャマート以外の多くの気高い人々が来て、この事件に哀悼の気持ちを表明しました。この家族は長い年、激しい反対に直面してきました。1974年に殉教者個人の祖父の店にも反対者たちが火をつけたのです。彼の父親のタリク・マハムードさんが2006年に反対者たちによって残酷に拷問されました。数日前、アハマディヤの敵の誰かが殉教者個人の父親にバザーを通過しているうちに唾を吐きました。人々は彼らに対してそのようないたずらを定期的にやっていましたが、彼らは耐え忍んでそこにいました。ロシアのセントピータースバーグの宣教師、サダカト・アハマドさんは述べます。彼は学業のほとんどをロシアのタタリスタンの火山で過ごし、成功した医師になってパキスタンへ帰りました。彼は述べます。ダクター・タヘル・マハムードさんは勉強中ジャマートとの非常に誠実な関係を維持しました。金曜日の礼拝とチャンダーの支払いにおいて、いつも定期的でした。彼のホステルはミッションハウスからかなり遠く離れていたのに、彼は定期的にジャマートのプログラムに参加し、熱心に関与していました。そして語ります。彼は自分の医療グループで最も優秀な学生の一人でした。指導言語は英語であったが、ロシア語もかなり流暢でした。火山で滞在したホステルの全員に自分がアハマディヤであることを教えていたため、反対に直面することもありました。なぜならば、そこにはジャマートの激しい反対者であるパキスタン人の学生たちもいたからです。しかし彼は機会に応じて説教もしていました。彼は語ります。私がパキスタンに来たとき、ここで彼に会いました。彼はマド・ボロチャンで反対がたくさんあるので、ラブワに移動したいと教えました。ラブワでもまた彼は家を建てたのです。タタリスタンの火山のロシア人のアハマディのファリード・アブラギモフさんは述べます。彼はすぐにロシア語を学び、
彼はとても勇気で善良な性質を持ち、彼の笑顔は輝いていました。個人の生存者には、父親のタリク・マハムードさんのほか、母親シャミー・マフタルさんと、兄弟のカシム・マハムードさんはドイツにして、姉妹のファイザー・マハムードさん、彼女はナシール・アハマドさんの妻ですが、ドイツにいます。これらは彼らの生存者たちです。神は殉教者個人の階級を高め、天国での高い地位を彼に与え、負傷者たちを癒し、迅速な回復を与え、そしてあらゆる種類の合併症からこれらすべての負傷者を保護し、そして彼の生存者のすべての親愛な人や親族に自分の恵みと慈悲を授けてくださいますように。次のジャナザの個人は、シェラレオネのナショナルジェネラルセクレタリーのジャマルッディン・マハムードさんです。11月3日、突然心臓発作で亡くなりました。インナリッラヘはインナイレヘラジュン。個人は過去16年間にわたって事務総長として奉仕していました。神のおかげによりワシヤツ制度に関与していました。主任宣教師のサイドゥ・ラハマンさんは述べます。彼の様々な長所の中でも、一つの大きな長所は、世界中のアハマディア人を民族主義から救って、唯一の家族を救うという実際的な例であったことです。彼は偉大な知恵と誠実さを持って行動していました。約2000人が彼の葬式の礼拝や埋葬に出席しました。その際、2人の政府大臣、シェラリオネの陸軍長官、数人の国会議員やパラマウントチーフを含む数十人の政府高官が出席しました。セクレタリー・ヌスラット・ジャハンのムバレク・タヘルさんは述べます。個人は非常に誠実で献身であり、心と魂を込めてジャマートの奉仕をしていました。彼は長い間、事務総長を務めていて、そしてまた、アハマディアプリンティングプレス、シエラレオーネの副マネージャーでもありました。個人はガーナ出身で、彼の父親のイブラヒム・コジョ・マハムードさんは、シエラレオーネで教育の分野で奉仕するために、ハズラト・マウラナ・ナズィール・アハマド・ムバシルさんによって派遣されました。ムバリク・タヘルさんは述べます。ジャマールさんは私と一緒にロコプールに13年間滞在しました。彼の父親は教育のために彼をそこに置いたのです。個人は最初から誠実で、改宗的礼拝を遵守し、ジャマートの他の奉仕仕事において最前線にいました。ロコプールのフダムと一緒に説教や宗教の布教の仕事も果たしていました。ラキンプレス・シエラリオネの担当のウスマン・タレーさんは述べます。ジャマルディン・マハムードさんは私の前にそこに担当として長い間奉仕していました。私は12年間彼と一緒にいて、この間に彼は私が彼より若い、または経験が浅いとは決して言わず、常に敬意を持って私を扱い、そしてあなたは宣教師であり、カリファトル・マシーによって任命されているのだと言っていました。彼は私に従わなかったことは一切なく、服従と謙遜さはとても強く、彼が何かをするように頼まれたとき、いつでもすぐにそれを始め、最善を尽くしてそれを完了していたのです。彼は語ります。この間に私は彼から多くのことを学び受けました。彼は欠かすことなく毎日タハジュド礼拝を捧げ、改宗の礼拝をとても遵守していました。礼拝は羨ましいほどの美しいやり方があり、いつも謙虚さ、謙遜さと満足さを持って礼拝を捧げていました。ヒラファととても愛し、毎回の言葉を非常に敬意を持って聞いていました。それからまた彼は述べます。シエラレオネの文化に従って、ジャマールさんは多くの子供たちを自分の家に住ませ、自らの費用で彼らを教育しました。
彼らの多くは現在良い仕事をしていて、とても敬意と愛情を持って彼を覚えているのです。宣教師のナビード・カマルさんは述べます。彼はジャマートの運動にますます関与し、自分の両親や家族の他の長老たちの名において、タフリケ・ジャディードとワクフェ・ジャディードにおける追加の犠牲を払っていたのです。ふるさとを訪ねるたびに、忙しさにもかかわらず、時間通りにモスクに来ていました。通常、マグリブとイシャーの間の時間に、彼は人々にジャマートの教え、特にヒラファテ・アハマディヤの重要性と祝福、そしてそれにしがみつくことの課題をきれいに説明して理解させたのです。それからまた述べます。彼はすべての人々に愛と同情を持っていました。彼の死のニュースで、アハマディと非アハマディのすべての人の目は涙がこぼれていました。これが彼のジャナザ礼拝に数多くの人々が出席した理由です。周辺地域のほか、長い道のりを旅して参加した人々もいました。個人は妻が2人いて、第一の妻とは離婚したが、子供たちが彼女から生まれ、娘1人と息子2人がいました。1人の娘が結婚していて、オーストラリアにいます。あとは2人の子供がガーナで、1人はシエラリオネで勉強しています。2番目の妻から子供はいなかった。とにかく、神は個人を許しと慈悲で扱い、階級を高め、そして彼の子供たちも彼の善行をし続けるのを助けてくださいますように。次のジャナザの個人は、元財産担当及びイツコモンラブワの子、チョドリ・サラフッディーンさんの妻、アマトゥッサラムさんです。彼女は10月19日に亡くなりました。インナリッラヘワインナイレヘラジュン。彼女の夫のチョドリ・サラフッディーンさんは、ハズラット・マシーヘ・マウドのサハビ、ハズラット・チョドリ・アブドゥッラ・ハンさんと、ハズラット・ハムナ・ビビさんの孫でした。つまり、彼の祖父と祖母の2人もサハバに属しています。彼の息子のナイムッディーンさんは述べます。私の母親についての私の人生に消えない印象を残したことの一つは、彼女が私たちの礼拝のために気をかけることでした。これが彼女の最強の行動で、そしてとても厳しく遵守させていたのです。この態度はとても強かった。私たちの家は実践的にホステルのようで、私たちの親戚はほとんど教育のために私たちの家に滞在し、彼らの滞在は何年間にもわたっていたのです。亡くなった母親は、すべての親戚がいかなる場合でも礼拝を遵守しなければならないということに特に注意を払っていました。私に深い印象を残した第2の特徴は、彼女が家に滞在するすべての人に可能な限りの快適さと便利さを提供するよう努めることでした。メイドさんが休みをした場合があったなら、彼女がすべての子供たちに洗濯をしてあげることでさえ恥じていなかったのです。自分の子供たちにとっても、そして他の子供たちにとっても、私たちの母方の親戚と父方の親戚はよくラブワに行き来していて、子父はジャマートの責任のためにほとんど家にいなかったので、母親はすべてのゲストをもてなしており、そして最善を尽くしていたのです。私が長男だったので、きちんとゲストの世話をし、怠慢にならないように私を観察していたのです。そしてまた述べます。私たちのひいおばあさん、父方のおばあさんと母方のおばあさんは、しばしば私たちの家に長い間滞在していて、私たちは神のおかげで6人兄弟で、親族の多くの子供たちも教育のために私たちの家で泊まっていたのです。しかし、これらすべての状況にもかかわらず、彼女はこれらの3人の長老に非常に良い方法で長年奉仕し続けていました。年次総会の時には、ゲストの数は誇張なく80人か90人までになり、彼らの宿泊と食事などのために
家でテントが張り、ベッドは村から手配されていた。父と母の両方が、すべての手配を大きな愛と幸福を持って心よく行っていました。そして、すべての親戚は、例外なく彼女の愛とおもてなしについて示したのです。一人の甥はこのように述べたのです。私は教育のために彼女の家で滞在していたとき、夜に朝のパンを出したり、朝に夜のパンを出したりすることは一切なく、むしろ朝食にはいつも新鮮なパラタと新鮮なヨーグルトを与えたのです。他の子供、つまり教育を受けている親戚の子供たちにも、この程度まで気をかけていました。自分も多くの子供がいたのに、教会のカリフたちへの愛と従順の関係が理想的でした。そしてまた述べます。これらの尊敬された方々に対して、私たちの心にも同様な感情と精神を植え付けたのです。彼女の義理の娘のナビラ・ナイムさんは述べます。個人は多くの特徴を持っており、礼拝を遵守し、聖コランを暗唱し、タハジュド礼拝を捧げ、非常に辛抱強く、感謝的な存在でした。困難な時でも、彼女は文句を言ったことは一切なく、常に神の喜びに満足していたのです。貧しい人々への援助者で、人が苦しんでいるのを見ることはできなかったのです。いつも彼らを助ける準備ができていたのです。個人はヒラファトへの従順と忠実さにおいて最前線にいました。神は彼女の子供たち及び彼女の子孫にもこれらの特徴を持たせ、個人を許しと慈悲で扱い、階級を高めてくださいますように。次のジャナザーの個人は、ダクター・ラティーフ・クレシーさんの母親のマンスール・ブシャラさんです。彼女は11月6日に97歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。彼女はハズラト・マシーヘ・マウドのサハビ、むしろサハバの子孫の一人でした。ハズラト・ムンシー・フェーズ・アリ・カプール・タルビさんの娘にあった孫で、ハズラト・シェイク・アブドゥル・ラシードさんの孫でした。彼らの二人もサハビでした。子供の頃、ハズラト・アンマージャン、ラズギアッラホ・アンハと謹慎な関係を持っていました。個人の彼女は、記憶の欠如にもかかわらず、最後の瞬間まで礼拝を捧げることを決して忘れませんでした。MTA によって金曜日の説教も定期的に聞いていたのです。彼女は経験で忠実な長老の女性でした。アッラーのおかげで個人はワシヤット制度に入っていました。私が言ったように、ダクター・ラティーフ・クレシさんの母親でした。そしてこの間、クレシさんと彼の妻のショーカト・ゴハルさんも亡くなりましたが、彼ら二人、つまりダクターさんと彼の妻、彼らが生きている限り、彼女によく仕えていました。しかし、これらの二人も、彼女が生きている間に亡くなってしまったのです。彼女の孫、イスマト・ミルザさんは述べます。私のそばは、アハマディヤの真の信者であり、ヒラファトを非常に愛するものでした。私は彼女以上礼拝し、聖コランに専念し、愛する人を見たことはありません。彼女は静かな性質と素朴な性格を持っていました。神は彼女を許しと慈悲で扱い、階級を高めてくださいますように。ジュマの後、これらすべてのジャナザ礼拝も行います。インシャアッラ。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.